はい、どうも、サテンイチボードひけです。今回はダイソーで買ってきたこちらですね。シール剥がし液。いやー、これね、探してたんですよ。で、ダイソーに売ってたシール剥がしはこれだけでした。同じ日にセリアにも行ったんですけど、セリアにはちょっとシール剥がし液なかったので、今回はこちらを紹介していきたいと思います。はい。まあ、使用はね、めっちゃ簡単で、使用っていうか、使い方は簡単で、これを綿棒で、シール剥がしたやつにこう適量塗ります。そして1分待ちます。そしてこのヘラで剥がします。このヘラで剥がせるの？ああ、剥がせそうだな。こうやって剥がすんか。こうやってコスコスコスって。はい、皆さん、剥がしたいシールって何ですか？そうです、剥がしたいシールとはこちらです。ハードオフの、ジャンク CD の値札でしょう。皆さん、これ剥がしたいでしょ。めっちゃこれね、爪で剥がしてもね、絶対早いや。完璧に剥がれないから。はい、それをね、今回はちょっと剥がしていきたいと思います。まあ、これ剥がすことによってね、ちょっと中古でも売りやすくなるじゃん。はい、こうやって綿棒につけまして、適量を塗っていきましょう。ちょっとアップにしてみようか。ほら、ズーム遅いんだよな、これ。いくよーん。適量塗るよーん。適量塗るよーん。こんなの塗るかな。はい、こんぐらい塗りましょう。ちょっと多めにね。ちょっと多めに塗っとこう。最初だからね。はい。綿棒じゃなくて、本当はあれでいいんじゃないかな。ヘラ。はい。1分待ちます。はい、約1分経ちました。なんか1分とかさ、待つとさ、乾いちゃって取れなくなりそうなんだよね。はい、ということでね、今回ちょっとやっていきましょう。ちなみにね、この液の匂いはなんかシルトルガムみたいな、なんか眠気覚ましガムみたいな感じの匂いですね。はい。あれ？どうなの、これは。めっちゃ剥がれんじゃない？あれ？あれ？結構簡単に取れた。見えた？見えた？俺ちょっと今カメラ見てなかったけど。やば！あー、でも、ちょっと残るね。そういう場合はもう一度やってくださいって書いてありました。もう一回やってみて、完璧になったらすごくない？見えてる？見えてる？これで。あれ？なんか、もうなんかこれで取れるんだけど。綿棒で取れるんですけど。なんか綿棒で取れるんですけど、ですけど。すごい。やばい。指にめっちゃついた。あ、取れた。完全に取れました。綿棒で。はい。待って、ちょっと完璧にするね。はい、やばいです。見えますか、皆さん。完璧に取れたんだけど。2回目でもう綿棒でこすって濡れた状態でティッシュで拭いたら完璧に取れました。ハードオフのもう結構古いやつだから、もう粘着しまくってたやつ。もう爪でも絶対取れない。爪痛くなっちゃうやつ。完璧に、ほら、なくなりました。あ、すげえ、これは。ただめっちゃ息減った気がするんだけど、大丈夫？ 5枚ぐらいでなくなっちゃうかも。まあいいか。それでもね、なんか非常に素敵やん。へえ、段ボールにも使えんの。面白いね、これ。これはね、めっちゃおすすめ。完全に取りたければこれ使えばいいじゃん。はい、ということでね。前ね、他の金属のヘラとかで取ったらこんなになっちゃったわけ。洗剤使ったわけ、その時は。こんなになっちゃったの、このソニーのウォークマンが。はい、これと違ってこちらはこんな綺麗に。まあ、素材も良かったんだけど、でも CD のテープってなかなか取れないじゃん。これ、やばいです。皆さんもね、試してみてください。ちなみにこれはダイソーのやつでしたね。はい、ダイソーです。他のどこにあるのかわからないけどね。ということでね、今回はシール剥がしでした。バイバイ。